こんにちは、サトチンです。今回紹介するのはこちら、手裏剣戦隊ニンニンジャー食玩忍手裏剣1です。はい、ついにこちらが新発売されてました。はい、食玩の忍手裏剣がついに発売されました。それでは早速開封していきましょう。ワンボックス4個入りです。これはどの箱も一緒なのか分かりませんけど、青忍者手裏剣が2つでした。他の箱はどうなってるんでしょうか。変身忍び型な忍者一番塔付属の赤忍者手裏剣とは仕様が異なります。どこが違うのか、どんな感じなのか。忍者食玩ということで、ここに付き物がないです。こちらが忍者一番塔についてきた赤忍者手裏剣です。まずここの部分が違いますよね。で、ほとんどブレードの赤色は一緒です。若干こっちの方が赤いかな。それでは音声を聞いてみましょう。押します。なるほど、こんな違いがあるんですね。食玩版は押すだけで、音声が変わります。赤忍者手裏剣、忍者一閃の切る音はちょっとちっちゃいんですね。次に青忍者手裏剣開けます。よいしょ。はい、青忍者手裏剣はこちらです。こちらも光りませんね。それでは押してみましょう。青忍者手裏剣、ちょっとボイスが悪い気がしますね。ちょっと音がこもっている気がするのはなぜだろうか。はい、こちら青忍者手裏剣。これは、やっぱり食玩よりデラックス版っていうのかな、デラックス版のがいいかもしれません。さあ、最後の非忍者手裏剣、これ持っていないんです。バックル買っていないので、鬼忍者手裏剣持っていないので、これは期待が持てます。初めて音声聞きますね、自分の手で。さあ、聞きます。鬼忍者手裏剣。なんかやっぱり音がこもっているような、割れているような気がしないでもないです。でもいいね、やっぱり初めて手に持つっていうのいいね。ここのサイドボタンを押すと、柔らかサイドボタン。このサイドボタンと一切連動しないんだ。はあ、なるほど。ほうほうほう、なるほどね。そういうことなんですね。わかりました。はい、それではこの食玩のやつをくっつけてみましょう。なるほど、食玩はこういう感じなんですね。順番に押すごとに音声は変わっていきます。はい、いかがだったでしょうか。本当に個人的な意見ですけれど、
食眼に手裏剣は、食眼のロックシードの時よりはクオリティは、ちょっと低いのかなと思いました。本当に個人的な意見ですよ。それでは食眼に手裏剣1の開封レビューでした。見てくれてありがとうございました。チャンネル登録お願いします。さようなら。